ワンちゃんのくしゃみって可愛いですよね。でも、あのくしゃみには意外な意味が隠されているんです。理由1、コミュニケーションの一環。犬がくしゃみをするのは、ストレスを和らげたり遊びだよと、相手に伝えるためのコミュニケーションなんです。理由2、刺激への反応。もちろん、鼻にチリや匂いが入った時にくしゃみをすることもあり